今日は岡山市北区の造山古墳ってとこにやってきました。この岡山のね、このエリア、まあ総社すごい近いんですけど、まあ、総社も含めこの北区のエリア、古墳がね多いことで有名なんですよね。あの歴史の教科書に載るほどの、まあ、本当に有名な古墳で、周りにも、まあ、なんかちっちゃい古墳から、まあ、大きい今回行く古墳まで、大きい古墳までいろいろねあります。5世紀前半頃に作られたってことです。ちょうどこんな感じですね。造山古墳ビジターセンター、多分ね昔なかったんですけど最近できたのかな。まあ、やってないですよね、この時間は。中はこんな感じになってます。なんかちょっと休憩スポットチックな感じもありつつ、なんかその弥生時代とか、まあ、吉備と邪馬台国についてなんか書いてます。から登っていくんですね。よいしょ。このね、ずっとまっすぐ行ったところに大きな鳥居が、西条稲荷のね鳥居が見えます。ここから見えるんですね。お、涼しい。岡山県下で第1位、全国でも第4位、自由に立ち入りできる古墳としては全国1の規模を誇りますということで、すごいですね。今多分ねここなんで、大体多分このここですよね。
これはなんだ、これをずっとまっすぐ行くわけでしょ。風強いんで折れたのかな。12月になって発掘調査を実施。まだまだあの調査は続いてんですね。よし、よし、埋葬施設が保存されていることが分かってきてますということなんで、まだ見つかってないのかもしれないですね。で、まあ、これからね、崩れた部分を修理し、元々の古墳の姿を復元する整備工事に着手しますって書いてありますね。まだないんですね。多分ね、コウモリ塚古墳は中に入れたようなね感じがします。その棺桶というか、そのね、そういう埋葬施設が、埋葬穴かな、はい、という感じで、また時間機会があったら行ってみようかなと思います。この動画をいいと思ったらグッドボタン、悪いと思ってもグッドボタン、チャンネル登録もよろしく。スピチューブ、インスタグラム始めました。お得な情報、プレゼント企画はこちらから、フォローよろしくお願いします。